写真拡大。オリックス金田和之投手28が20日紅白戦に赤組の3番手で登板。1回を1安打無失点で直球の最速は150キロを計測した。思っていたよりスピードが出ていて安心しました。体の使い方とかを意識していて良くなってきています。金田は昨年末腕を下げサイドスロー気味の投球フォームに挑戦したがオフの自主トレ中に考え抜いた末今キャンプでは今年からチームのコンディショニング部門を担当することになり昨季まで米大リーグパドレスでトレーナーを務めた中垣忠一郎氏の指導を受けながらトレーニング中第1クール中には中垣氏が日本ハム在籍時に指導していたダルビッシュの投球映像を参考にした勉強会がありパワーが発揮できるポジションで投げようと狙ったところに行けるよう下半身でリードするそうじゃないと腕でコントロールしないといけなくなるダルビッシュの映像はこれがそれをできている形だと分かったと新発見進化の道を模索している